西菅鴨町は、かつて、東京府北都島郡に存在した町の一つ。1918年に、調整施行して誕生した。元の武蔵国豊島郡菅母村。現在の東京府都心の一つである池袋が、属していた。現在の豊島区中部地域の北半分であり、地名では、池袋、池袋本町、上池袋、西菅鴨のほぼ全域と北大塚二丁目。 巣鴨4.5丁目、西池袋1.3、4丁目、南大塚3丁目の大半、東池袋4.5丁目の南部を除く大半、南池袋1丁目の一部に相当する。武蔵野大地の東端部にあたる平坦な大地で、東南から西北にかけて傾斜する。奈良時代にはこの周辺は、武蔵国豊島郡湯島号と呼ばれていた。湯島号は、 現在の豊島区西部、文京区、中央区北部南部あたりを占めるかなり広大な地域であった。巣鴨の地名は古くから存在した。武蔵国風土記には足立郡巣鴨里とあり、かつては足立郡に属した可能性もあるが、江戸時代までには豊島郡に属するようになった。古くは、島かも、塚茂る、塚母、巣菅面、巣書面などとも書いたが、 徳川吉宗により、菅野に統一された。菅野村は、江戸時代には、戸田領に属した。さらに菅野村に属する地域のうち、中仙道に接する地域は、早くから町として発展し、1737年には、菅野町上祖、中組、下組として独立した。明治時代当時最も賑わっていたのは、大塚駅周辺で、東京府でも屈指の繁華街であった。 池袋駅周辺が発展を見せるのは戦後である。特に関東大震災以降、東京市内からの移住者で人口が急増し、10万人を突破するまでになった。町役場は自習人常高等小学校内にあった。立教大学、大正大学明治期の池袋駅。ありがとうございます。